沖縄練習しに行ったりするときに、研修の時の夏と冬に、まあ、1週間ずつ、まあ、毎年行くんですけれど、その時に、まあ、あった、まあ、それ1週間も男60人ぐらいいる中で、やっぱ上手いよな、あの人みたいな、そういう話とかしますけど、楽しくなってくる時もありますね。ただまあ、一人でこう、仏様にお祈りする方法を学ぶみたいな感じなので、まあ、それやってる時はまあ、徐々に楽しくなってきたりはしますよね。無みたいな感じ、無になる瞬間はありますよね。旅行、まあ、行くのも好きですけど、こう、国内、最近の四国、お寺が多いんで、それで、まあ、先輩のお寺とか行ったりとかして、まあ、四国は、まあ、気候も良かったですし、結構最高でしたね。友達だから見せてくれるようなものをちょっと見せてもらったりとか、神戸市空海の直筆の何かみたいなのは見せていただいたんですけど、すごすぎてちょっと分かんないんですけど、勉強してれば徐々に分かるようになってくるから、そう、多国籍料理が結構好きですね。修行中はそうですね、肉魚は禁止で、あとまあ香辛料も修行中は食べれないので、お味噌汁のネギとかもダメですね。でもほとんど食べるんで、野菜は。あとそこに中華があるんですけど、お昼時は先生方もいらっしゃいます。なんか行ったら教授の先生がいて、あ、どうもみたいな学食結構行きます。美味しいですね。アバイトはしてますね。塾の、あの個別指導なんですけど、まあ、将来ゆくゆくはまあ自分の実家のお寺継ぐんですけれど、まあ、それまではやっぱりちょっと勉強、例えば大学行ったりとか、まあ、本山行ったりとかして勉強しようかなっていうふうには思いますね。奈良にあるんですけれど、勉強を続けていこうかなという。仏教って儀礼的な面、お祈りしたりする面と、あとは教理的な考え方的な部分があると。で、まあ、それのどっちが偏っても良くないと。だから車の両輪で、例えばタイヤがこっちがちっちゃくてこっちが大きかったら、まっすぐ進まないじゃないですか。っていうように、まあ、お前たちもこうどっちもしっかり勉強しなさいっていう話は、あ、グッとくるなっていう。僕ら何も知らない状態で来るんですよ、入るときは。やっぱゼロ、ほとんど知らない状態で来るのを、やっぱりゼロを1に変えてくれるというか、いうのは仏教すごいですね。やっぱ手取り足取り、やっぱりこう一から教えてくれるっていう、指導してくれる先生方はやっぱ丁寧だなっていうのはありますね。それはやっぱありがたいです、仏教。